父さんはいつも私の選んだ道を全力で応援してくれました。習い事もやりたいと言ったことは何でもやらせてもらえて、今改めて大事にしてもらえてたんだなって実感しています。お母さんには本当に甘えてばっかりで、一緒に出かけたりランチしたり楽しい思い出はいっぱいあるけど、ウェディングドレスを一緒に作れたことは一生の宝物になりました。心配ばかりかけてきたけど、大健さんと結婚したいと言った時本当に喜んでくれたこと、すごく嬉しかったです。皆様のおかげで今日こうして大健さんと結婚式を迎えられて、私はとても幸せです。お父さん、お母さん、今まで本当にありがとうございました。あなたは健やかな時、やめることにこの方を愛し、敬い、慰め、助け、生涯を通して誠実を尽くすことを誓います。はい、誓います。 Song so sweet The rose's aroma is flying in the breeze I close my eyesBreathing deep Yesterday is gone Today I can see Oh, today I can see My, my, my ここにいらっしゃる皆さんのいずれかでも、もしいらっしゃなければ、ここに立っている僕ら二人はちょっと違う人間だったかもしれないというふうに思っております。まあ、それほどまでにですね、皆さんからいただいたもののご縁と、ご恩、そういったものの、重みを感じております。The sun is shining down I'm looking all around And this is just so beautifulThis is just so beautiful 相手への感謝の気持ち、相手の人格を尊重し尊敬の心を忘れないこと、家族思いの大健君だからこそ一家の大黒柱として愛情に満ち溢れた温かい家庭を築けるのではないでしょうか。The sparrow and the roses remind me there's still so much good. Yesterday is gone. Today I can see. Oh, today I believe. My, my, my. For the very first time, I waved goodbye, bye.ずっと卒業してからも旅行に行ったりご飯に行ったり仲良くしていて、去年の秋に初めて宗さんと結婚することになったって言われた時はもうびっくりしすぎて、おめでとうとかじゃなくてもう本当に驚きのリアクションばっかりなんか連発して何も言えなかったので、今日ここで言おうと思ってきました。あさみ、宗さん、結婚おめでとうございます。まあ、互いにまず尊重し合い、協力し合って、助け合って、まあそしていつまでも二人仲の良い幸せな家族、まあそれが私どもの一番の願いでございます。今日から僕と浅見は新しい家庭を築いていきます。夫婦となってですね、今まで皆さんにいただいたようなご縁ご恩、そういったものと同じようなものを今度は、与えられる側になっていけるようにと、甚だ未熟ではございますが、思っております。 And this is just so beautiful